お待たせしました。お待たせしすぎたかもしれません。皆さん明けましておめでとうございます。時丸です。はい、ということで、お久しぶりです。今年もよろしくお願いします。実は私ですね、インフルエンザにかかってました。はい、しかもね、12月30ぐらいから。大変でしたね。長い長い夢の中をくぐり抜けて、夢と孤独と妄想の中をくぐり抜けて、ようやく今ホワイトボックスに立つことができています。とにかくね、まずね、病院が空いてない。30日。どこもダメでした。で、発熱外来とかも全部ダメで。で、そしたらね、やっぱり同じように困ってる人たちがやっぱりいて、で、ちょっとその人たちの情報とか、あとは病院の先生が出しているような情報を、いろいろ見させてもらってね。で、体力がある人は、市販の薬と、十分な休息で乗り切ることができるというふうに書かれていたので、もうやってみようと思って、今回病院に行かずにインフルエンザを完治しました。何の自慢することでもないですけどね。何の自慢したちっていうか全然自慢できないものですよ。それは。でも自分の中では結構大きな自信につながりましたね。なぜならインフルエンザはやっぱり病院に行って、イナビルとか、専用の薬じゃないと治せないと思ってたからです。思い込んでたから。熱が下がるのに4日。5日かな ?5 日かかったね、結局ね。37度から38度7分。最高38度7分まで出ましたね。で、皆さんに、お送りした DJ ね。DJ で、あの時もね、実は熱あったんですよ。あれ実は31日に、あれ収録してるのはその日に収録してるんですけど、あの日もね、結構ね、もう多分ピークぐらいで割と。ピークちょっと抜けたぐらいかな。でも熱がね、38度以上ある中で、こうやって、DJ 回してて、ちょっと乗ってるように見えてたかもしれないですけど、全然乗れてなかった。もうね、もう意識朦朧とする中でね、こんなことやって、意識朦朧としてましたよ、本当に。でもなんとか復活することができたわけです。はい。そして、この間に私は、全裸監督の2を見終わり、東京スウィンドラー、地面師たちを見終わり、そして、イカゲーム2の激しい戦いをくぐり抜けて、そして、ペーパーハウスで、造幣局に幽閉されながら、ユーロをすりまくりながらね、銀行強盗をするっていう風な、そういう4つのドラマを駆け抜けてきました。ただもう、意識朦朧としたまま見てるから、ちょっとストーリーとかあんまりこう入ってないけども、とにかく、今ようやく熱が下がって、昨日熱が下がって、回復期に、ようやく入りました。で、薬はね、熱下げるやつはイブプロフェンかな。それ系のものを入れて、もちろん他にも、人の体質とか、カロナールとか、そっちの方がいいとかって意見もあるんだけども、そういうのを入れながら、あと、それから、熱がちょっと下がってからは、爆問同等っていう、爆問同等、どういうイントネーションなのかわかんないけど、漢方の薬を入れながら、ちょっと咳を沈めながらね、今なんとかやり過ごしています。いや、本当に病院が空いてないってね、すごいね。その病院までミニマルにしないでくれよって。こんなに、やっぱバレてんのかな？バレ始めたのかな？僕がミニマリストだってことが。ミニマリストには病院もいらねえだろって、診察もいらねえだろって、
なんかそういう声が聞こえてきましたね。そういう声を聞きながらも、ここで、このホワイトボックスで床で丸まって震えてました。本当に。激しい、もう本当にでも心に残る5日間、6日間でしたね。インフルエンザで年が終わって、で、そしてインフルエンザで年を迎えるっていうことがどういうことなのか。これは雑談のテーマにふさわしくて、1時間ぐらいかかりそうな感じになるので、あまり深追いはしないでおこうと思いますけども、とにかく私の2024年はインフルエンザ、で終わったと。てかインフルエンザかさえもわかんないんだよね。診断されてないから。でもね、味覚はあったので、なんか味覚はあったんで、割とね、大丈夫だったんですよ。だから多分インフルエンザです。で、僕多分かかったのが4年前とか3年前とかなんですよね。で、コロナも多分そんくらいなんで、だから多分おそらく抗体がもう完全になくなって、で、そういう風なかかりやすい状況になってたんでしょうね。ただね、別に今年そんなになんかどんちゃん騒ぎしたわけでもないし、そういう時の方がかかるんだろうね、なんかね。とにかく良かったです。くぐり抜けてきて良かったです。なんか、病気っていうのは結構いろんな考え方があるんですけど、一つ僕が好きな考え方っていうのがあって、それはこう自分の体が持っていたものを浄化するためにあるっていう考え方が、こう東洋医学的な話なんですけど、あるんですよね。だから今までこう、体の中にこう溜まってた悪いものを出すために病気になるっていう考え方。だから今回の6日間で自分の体が浄化されたっていう、そういうふうなプラスの捉え方で、やっていきたいなと思ってます。今年の抱負っていうか、抱負みたいなもの皆さんありますかね？なんか、いろんなところからそういう抱負みたいな話出てきてるとは思うんですけど、自分はね、今年はなんとなくね、毎年そんなに明確には立てないんですけど、去年の年末の動画で、去年使った金額を出したんですよね。150万ぐらいだったかな。で、アイテム数が43個。で、その買う年と買わない年が結構交互に来てるって話をしたと思うんですけど、だから多分2024年、去年は自分にとって結構買う年だったんですよ。で、今年はもう買わない年にしようと思って、ちょっと徹底的に買わないでおこうと思って、で、物を買わないチャレンジ、2025年、これやっていきたいと思います。で、これもうその名の通りで、もう、じゃあ今日から用意スタートで、物を買わない。買わないで、どれくらいまで生きられるか。で、もちろんこれネスカフェとかね、は買いますよ。食料品とかはやっぱり食べなきゃいけないんで買うんですけど、その固形物っていうか、固形物っていうの言うとあれだけど、なんか、物ですね、単純に物。持ち物となるようなもの。服とかもそうだし、電子機器とかもそうだし、そういうものを一切買わないでいられるかをチャレンジするっていうことです。で、もし何かを買ったときは、このチャンネルで皆様にこういうふうに、報告します。買ったことを。だからその報告したときが私が初めて今年物を買った日っていうことになると思います。それが1週間後に来るかもしれないし、あるいは1年経ってね、年末になって、じゃあようやく何も買いませんでしたみたいなことになったらすごいなと思うんですよね。でもあるもので、だからどれだけ生きられるかってことになるんで、ちょっとチャレンジしていきたいと思います。はい。もし、一緒にチャレンジしてくれる方はね、お付き合いください、ぜひ。さあ、これよく言われるんですけど、そういうなんか、買わないようにして経済を回さないようにみたいな話じゃないですからね。なんかよくそういう批判来ますけど。むしろ経済回してますから、私は。こうやって。で、あとは、今年の目標としては、やっぱ仕事を減らしていきたいですね。結構ね。クライアントワーク、特に。はい。今十分に減らしてはいるんですけど、減らしながら、で、自分の、クリエイティブ
そして、こういうふうに皆さんになんかコンテンツを作ってお送りすることに注力したいなと思っています。はい。ますます注力していきたいなと思ってます。で、その中で、やっぱり必要なのは、宇宙からミニマリズムを振らせることですね。はい。これは全裸監督の西村監督が、エロを振らせるってことを2でやってたんですけど、完全にそれをパクってます。はい。で、なんかミニマリズムを一回宇宙にバーンと打ち上げて、宇宙の衛星局からバーンと振らせるとミニマリズムを。そして世界中にミニマリズムをお届けするっていう感じ。まずそれに必要になってくるのは、衛星局の買収ですね。あの映画の中では西村監督はね、衛星局のね、こうアンテナを持ってる局ごと買収したんですよね。なんかどっかの宗教団体が持ってる施設を買うんですけど、そういう感じで僕もちょっとまずは衛星を持ってる局の買収から始める。で、それを買った後はもうそこからドーンと打ち上げてね、ドーンとミニマリズムバーン打ち上げて、で、世界にミニマリズムの雨を降らせていこうかなと思います。はい。ということで、ちょっとわけわかんない感じ、ちょっと変な空気になっちゃいましたけど、すいませんね。はい。ということで、今年もよろしくお願いします。ちょっとね、徐々にね、体力回復させながら、ちょっと全然ヨガできてないから、もう堅苦しくて、もうね、ちょっと走りたい気分もあるし、でもね、まだちょっと体力が追いつかないところあるんで、徐々にやっていこうかなと思ってるんですけど、とにかく、ちょっとヨガでこう体を伸ばすのを想像してますね。まだできてないんだけど。皆様も、インフルエンザ、十分注意してください。今年すごい流行ってるみたいですから。私もね、ワクチン打っておけばよかったなって思いましたけど、そういうの後の祭りですよね。もうかかりましたから。でも一回かかるとその方にはもう罹患しなくなるんで、今年1年ぐらいは最低。だからもう私は自分で自然の抗体を作ったっていうことです。前向きに捉えてます。常にね、前向きな男。それが時まれたのか。はい。それでは、今年もよろしくお願いします。